こんにちは。シゴスピチャンネルの管理人ことスピリチュアルの語り部、天心です。シゴスピラジオはスピリチュアルにまつわるあんなことこんなこと、世の中にあるこんなことは、スピリチュアルという視点で見たらどのような意味があるのといった内容で話していきたいと思います。今回のテーマは、守護霊メッセージ、人情の取扱説明書ということでお送りしたいと思います。はい。今回もですね、過去にですね、守護霊様からいただいた様々なメッセージやコメントというものがありまして、それをまあご紹介させていただくということで、まあブログの方で以前心に残った守護霊からのメッセージということで、紹介させていただいたものをまあ取り上げさせていただくんですけれども、守護霊様からいろんなメッセージがあるんですけども、どんな形で来るのかなと、どんな内容で来るのかなという部分で、まあその概要的な話はね結構しておりますけれども、まあ具体的にどんなメッセージ来るんですかというところで、まあ参考までにメッセージをご紹介してみようかなということで、まあさせていただいております。今回はですね、人情の取扱説明書というサブタイトルつけさせていただいておりますけれども、まずその守護霊様からのメッセージをですね、まあ2回ほど読まさせていただきまして、で最後にそのメッセージの解説なんかをねさせていただこうかなと思っておりますので、よろしければ参考までにお聞きいただいたらと思います。それでは早速守護霊様からのメッセージを、読まさせていただきます。人情とは砂糖のごとし、なければ味気なく、過ぎれば健康を損なうなり。人情とは砂糖のごとし、なければ味気なく、過ぎれば健康を損なうなり。はい、非常に短いメッセージではあるんですけども、これね、人情ってよく言うじゃないですか。人のまあ情ね、心の火だというか機微というか、そういったものがまあ人情ですよね。人情っていうのはまあ感情でありまして、情動なんです。でどちらかというとその理屈じゃない動きをするわけですね。例えば誰かにお金を貸すとかね、いうときに、論理的に言ったらなぜ貸さなければいけないのかとか、あるいは貸したら何かいいメリットがあるのか、利子をつけて返してくれるのかとかね、あるいはきちんと返してくれるのか、いつ返してくれるのかとかね、論理的に、理性的に考えて貸す貸さないを決めるわけです。これは理屈ですよね。ところが、例えばすごい困ってる人がいて、ね、すごいかわいそうだという気持ちになる。で、その後になんとなく、あ、かわいそうだから、じゃあちょっと、ね、お金困ってて、貸したから用立てしてあげるよと言ってね、貸してあげる。別に貸す理由もなければ、貸したからといって利子つけてくれるわけでもない。で、きちんと貸してくれるかどうかも、ちょっとよくわからない。だけど、でもなんか、貸す気の毒だから、まあこれ使いなよ、みたいな感じでやると。これっていうのは人情ですよね。まあ、こういった良いというか、まあある種の麗しい感情もあれば、なんとなく本当は、なんかダメなんだけど、ついつい人情でやってしまったと。例えば、お酒飲んじゃダメだよって言われてるのに、ついつい飲んでしまったというのも人情ではあるわけですね。だから人情というのは、いい側面も、まあ、もちろんあるんですけど、こう情に流されやすいとですね、本来やっちゃいけないことなのに、例えば理性が働かなくて、やってしまうと、ね。それも人情だということで、非常にですね、人情というのは、いいも悪いもいろいろ、あるんですね。じゃあ人情というものをですね、我々はどう捉えたらいいのかと、スピリチュアル的に見た場合に人情をどう捉えたらいいのかと言いますと、まあ守護霊様からの答えはですね、人情というのは砂糖みたいなもんだというわけですね。我々砂糖をよく使います。で砂糖っていうのはね、まあもちろん 甘さを引き立ててくれるし、非常に我々が好きなものですよね。砂糖そのものをまあバクバク食べるってことはあんまないかもしれないけども、例えばお菓子なんかには大体砂糖が使われているし、まあちょっとね疲れた時に甘いものを食べると元気になったりするわけですね。まあ実際に脳とかにはね、ブドウ糖が必要といって、ブドウ糖、まあ砂糖はブドウ糖だけじゃなくて果糖とかね、他にも含まれてますけども、まあブドウ糖も含まれていて、ね、ブドウ糖を取るっていうのも重要になってくると。だけども砂糖ってのは結構厄介なもんで、まあそれなりにそのエネルギーになりやすいんですけども、同時にですね、こう太りやすくなったりとか、あるいはあまりにも摂りすぎると体に良くない、毒になるということが、まあ、言われておりますと。
まあ積極的な栄養学とかね、学ぶと砂糖は取らない方がいいですとかね、砂糖はやめましょうとかね、なるべく砂糖を使わないようにしましょうとかいうわけですね。なんでやっぱりちょっと砂糖というのは毒性もあるものなんですね。ところがまあじゃあ砂糖は禁止、ね、甘いものは食べない方がいい、虫歯になるし、しかも糖尿病とかになるかもしれないし、ね、いろいろと問題があるから砂糖やめましょうって言うとね、じゃあ今度砂糖を使わずに甘さが何もなくなったらどうでしょう。人生ってやっぱ味気ないですね。まあ、うん、甘いものが一切なくなったらやっぱり辛いとね。これと同じように、まあ、人情というものも、例えば全部理屈で全部ガチガチに論理で考えて、論理的に正しいか論理的に正当かとかね、その根拠は何だとかね、まあ、もちろん大事なことなんですよ、それはね、理性的であるということは。だけどもあまりにもそれが、ね、ガチガチの論理で固まってしまうと味気なくなってきますよね。いつも理屈しか言わない、いつも正しいことしか言わない、いつもなんか言うと、いやそれはお前論理的におかしいよって返されちゃうと、だんだんこう嫌になってくるというか辛くなってきますよね。そんな時にそういう理屈じゃなくて、いやお前は例えばお前が大変だし、お前、俺はお前の友達だから助けてやるよっていうね、例えばそんな感じで言うと、別になんかこれはね返さなくてもいいからね、お前金に困ってるなら使えよと言ってくれるとか、あるいはね、いろいろと大変な時に手を貸してくれるとかいうことは、もう損得とかね、理屈とかそういった義理があるかないかとか、そういうものは全部売っちゃって、もう情動でね、感情で、うーん、なんか気の毒だし大変だからちょっと手伝ってあげようみたいなね、そういった人情があるから、なんか我々救われてる部分であるわけですよ。これが一切なくて、全部がもうビチッとしたね理屈になってくると、もう苦しくて苦しくてしょうがないと。だけども一方で全部人情でやってたら大変なことになりますよね。全部情動で、もうルールなんか全部無視で、その時の気分で全部動くというふうになると、やっぱりおかしくなってきてしまう。ね、これがまあ、例え話でね、砂糖をいっぱい取りすぎると、健康を損なっちゃう。だけども、ないと味気ないよね、と。そういうものなんだと。だから、いい塩梅で、人情というものを取り入れていく。っていうことが大事だよね、っていう。我々、どうしても人情に流されやすくもなるし、手もすると、人情というものを全く無視してしまうということにもやりやすいんですね。そういうのに陥りやすいんですね。だから理屈先行、頭が良くなればなるほど、人情というものはそんなものは単なる個人の見解じゃないかというふうな方向に触れやすくなるし、やたらとそう情動的になると、もう何でもかんでもこうその時のね気分とか情的に動いたらやってしまうと。そうするとまあ今度は公平さとかね、そういったものが再現性とかそういうものに影響が出てくるんで、やっぱり情に流されすぎてもダメだしね、あるいは何にもないカラッカラの、ね、理屈だけっていうのも問題ですよ。そのやっぱり中庸を取っていくっていうことが大事なんですよっていうことをね、まあ、守護霊様から、まあ、お諭しとしてね、まあいただいたことがありまして、で結構ね、世の中見てると結構両極端に触れやすい状況ってあると思うので、まあそういう状況の中でね、自分がどうやってバランスを取っていくかということを常に考えていく、ねね、どのぐらいの情動があって、ね、どのぐらい論理的であるかなんていうのは、まあ正しいフォーマットはありませんけども、でも自分の中でやっぱバランスを取っていこうという、ね、気持ちを持っておくと、やっぱり素晴らしい豊かなね、冷静豊かな人間というふうになれるんじゃないかなと思います。ということで、まあ今回はね、守護霊様からのメッセージということで、人情の取扱説明書というサブタイトルのもと、メッセージをご紹介させていただきました。何かのご参考になれば幸いです。ということで、今回も守護スピラジオをお聞きいただきましてありがとうございました。
シゴスピラジオでは触れてほしいテーマ、スピリチュアルに関する質問などを募集しています。投稿先の詳しい情報は概要欄に書いてありますので、よろしければ読んでみてください。概要欄は動画下説明書きのところになります。ブログ、ツイッターなどでも情報発信していますので、そちらもフォローよろしくお願いいたします。またシゴスピチャンネルのチャンネル登録もよろしかったらお願いいたします。ではまた次回のシゴスピラジオでお会いしましょう。さようなら。